第9節ジェフユナイテッド千葉戦です。前半キックオフです。勝ちましょう。ナイスプロ。ちょっと1本ぐらいシュート打ちたいね。ちょっと嫌だね今の時間。野田は後継、この試合の時こそエースストライカーを決めるんですわ。うぅー、惜しい。いけるか。ナイスプロキャッチ。ああ、こっちね。ナイス手塚。よし、危ない。ナイス。いけるか。いってほしょう。OK。 おお。危ないね。食べに変わって安永レオ。どうしよう。クレーベ。クレー。危ない。危ないよ。試合終了になりました。負けじゃないけど、引き分けだったけど、勝てたじゃん。次節は第10節、ホームでベガルタ仙台を迎えての勝負です。ここは勝ちましょう。まあね、今日の試合は悔しいです。次は勝ちましょう。それじゃあまた次節お会いしましょう。